酒好きな元新潟市の飲酒動画、今回は酎ハイです。塩スイカサワー札幌ですね。果汁に塩を加えた新しい美味しさのサワー、アルコール度数 6% で、原材料がスイカとウォッカと、食塩と糖類と酸味料と香料と、野菜色素と酸化防止剤かっこビタミン C です。ぶっちゃけスイカに塩かけて食ったことないんだけど、あれうまいんですか？普通に食った方がうまい気がするんだけど、まあわからない。食ったことないな。塩かけて食う人も見たことないしな。スイカに塩かけて食う人、トマトに塩はうまいんだけどさ、スイカに塩かけて食うやついないっていうか、いないよね、普通に。乾杯。なんだこれ。なんかえぐいぞ。なんだこの喉の奥に、感じこのエグさ。さっきタンタカタンハイボールとかいうまずいチューハイ飲んだから、それの口直しにと思って飲んだ。これも地雷か。なんだろう、スイカ、塩、塩とスイカは別にいいんだよ、うまさとしてはね。で、その後にね、後味の問題なんだけど、なんかウォッカの、というか酒っぽい、酒なんだろうけど、なんかエグさがあるね。なんか喉の奥に感じるこのえぐみ、多分ウォッカなんだろうけど、ウォッカっぽいなーこれなー。なんだろう、なんかウォッカが絶望的にこの塩スイカと合ってないっていうのかな。わかりやすく例えると、スクリュードライバーみたいな感じかな。オレンジジュースとウォッカでスクリュードライバーじゃないですか。で、スクリュードライバーってあれ、オレンジジュースを単品で飲んだのと、時と、あと、もしくはウォッカを単品で飲んだ時と、明らかに風味が、違うんですよね。明らかになんか、ウォッカの甘みが出てくるっつーか、せやね。なんか、ウォッカをこう、オレンジジュースの中のにウォッカを入れただけで、なんか、ウォッカがすっげえこう引き立つんですよ。多分それに似た現象でしょう。これはね、ウォッカのね、えぐみがね、引き立ってる。すんごい引き立ってるね。塩スイカサワー。で、関係ないんですけど、今食べてるのが、これなんですよ。これ何かっていうと、梅干しです。アマゾンで、
確か、梅干しランキング2位か、1位か2位だったかな、のやつを買ったんですけど、ものすごく酸っぱいんですよ。恐ろしいぐらい酸っぱくて、で、すっげえでかいんですけど、で、最近ね、ちょっとね、あまりにも酸っぱすぎて、まともにちょっと食えねえんで、塩抜きをしたんですよ。まあ、簡単に言うと、水につけておくっていうね、やり方で塩分を飛ばしたんです。そしたら割と、ああ、美味しく食えるようになったんですけど。それでもね、かなり酸っぱいです。しょっぱいんじゃなくて、あのね、なんていうかな。しょっぱさと酸っぱさって結構、なんだろう、比例すんのかな。しょっぱいと酸っぱいみたいな感じあるんだ。多分。うん。これちなみに、塩分が 20% あるんですよ。普通の梅干しでだいたい 8% とか 10% ぐらい。それの約2倍以上あるんですね。20% あるんで、かなりしょっぱいんですよ。ただし、しょっぱいはずなんだけど、酸っぱさの方が上で、しょっぱさをあんまり感じないっていうね。これすごいですよ、本当に。今まで食った梅干し、俺梅干しもマニアなんですけど、酸っぱいものマニアのユッキーでもね、これは恐ろしい酸っぱさですね。しょっぱさをむしろ感じないぐらいの、その、20% ってかなりしょっぱいはずなのに、そのしょっぱいって思わないぐらいの酸っぱさが、多分これ、あれや、塩酸ぐらいしょっぱい、これ絶対。塩酸をそのまま舐めたのと、同じぐらいの、あれや、リトマス紙つけたら大変なことになる。本当に真っ赤になる。真っ赤かになるよ、多分。とね、よくわかんないあれですけど。塩スイカサワー、まあ、このエグサがなければいいんだけど、エグサがあるんで、これダメですね、これ。まずい。これだったら塩レモンの方が美味しいですね。スイカの爽やかな甘みとほんのりとしたしょっぱい味わい。塩レモンの美味しさをヒントに果汁に塩を加えた。新しい美味しさのサワーができました。スイカの爽やかな甘みとほんのりとしたしょっぱさで、果実の新しい美味しさをお楽しみいただけますって書いてあるんだけど、これダメだね。これ外れですね。塩レモンサワーとかの方が絶対うまい。昔塩レモンサワー出してたよ、ね。昔っていうか、半年前ぐらいに塩レモンサワー出してなかった。違う、去年だったっけ。塩レモンサワーの方がうまかったね。塩スイカサワーダメだこれ。熱い。なんだろう、絶望的に、さっきも言ったけど、ウォッカとスイカの、あれが、相性が良くない。これだったらやっぱり相性がいい、焼酎とかにした方がいいですね、これ。焼酎、これ、中に入ってるウォッカをこれ、焼酎にするべきだ。まずい。実にまずい。もうエグさが全面に出てる。まあ何度も言うようですけど、僕の動画はね、まあ非常に、褒めたたえない。これうまい!うまい!とか言ってるだけのね、動画じゃない。まずいのはしっかりまずいと言いますよ。だいたい8割方まずいって言いますね。7割方かな。7割まずいって言います、だいたい。まあ、まずいとは言わないか。
多分今の今まで多分5割ぐらいまずいって言ってる、うん、かなり辛口で有名ですから。なんかね、あの有名ブロガーにね有名なブロガーの人にね、なんか紹介されたみたいで、なんか辛口すぎて、絶対に、スポンサーが降りないっていうね、お墨付きをいただきました。どこのブログとは言いません、僕は。ああ。まずい。まずいな。実にまずいな。捨てたいぐらいだな。前回飲んだ。なんだっけ、タンタカタンも捨てたいぐらいだったけど、今回もちょっと捨てたいですね。ものすごいこの喉のあたりにすんげえくるんだわ。なんかあれが、なんていうの、えぐみがね、うん、ものすごいえぐい。ということで、2332です。ご視聴ありがとうございました。